今まで食べたドーファーの中で僕一番好きかもしれないわ。大体こういうおしゃれなカフェでご飯食べたらこれだけでね300円とかするからね。ここ今150円ぐらいやったから半額ぐらいやね。もうこれ寝ちゃうと思う。台湾グルメといえばゾロ。どうもゾロです。はい、今日はですね MRT チョンシャオフーシン3番出口から徒歩5分ぐらいですかね、台北で大人気のねおしゃれカフェで食べる豆腐のスイーツドーファーカフェに行きたいと思います。はい、じゃあ今日も元気に行きましょうか。このね MRT のねチョンシャオフーシンっていうとね、このチャンネルではあんまり来ないんですよ。なんでかっていうとこんな感じでドーンってねでかいそごうがあったりとか、おしゃれでねお金持ちのエリアっていう感じなんですよね。だから僕のチャンネルってね台湾のローカルフードね屋台飯みたいなのを紹介するチャンネルなんで、あんまり来ることないんですよね。本当にねなんかなんやろ大人の街っていうかね、若者っていうかねなんか大人の街って感じなんですよ。もうね間違い感がすごい。こんな感じでねおしゃれなねもうキラキラした貴族が買う洋服屋さんですかみたいな感じがあったりとか、ジュエリー屋さんがあったりとかねしてね、高級エリアなんですよ。で今から行くお店もねドーファーって言ってね、ドーファーっていうのは豆腐のスイーツなんですけど、台湾独特のね日本ではねない台湾のねスイーツなんですけど、すごくね人気のねおしゃれのカフェらしいんですよね。だからちょっとね場違い感がすごいと思う今日は。で値段もねやっぱ僕がいつも行くようなドーファー屋さんと比べたらちょっと高いらしいんですけど、でもねすごい美味しいらしいんでね、あここをね右に曲がります。1個目の信号右ですね。あ、あれ緑寿司じゃない？あ、緑寿司や。なんかね話では聞いてたんですけど、なんか美味しいらしいんですよね。ちょっと値段高いらしいんですけど美味しいんですって。あの日本のお寿司屋さんですね。僕実はあの世界で一番好きな食べ物お寿司やからね、実は。あ、台湾グルメとか言うてるけどね、はい、いつか行ってみたいな。でも高いらしいんでね、 YouTube でね暮らしが立つようになったらご褒美でね行ってみてもいいかもですね。あ、これちょっとね向こう側に渡らないといけないんで、ちょっとねここ渡ろう。台湾ほんとねなんか全てが素晴らしい国なんやけど、交通ルールだけねまだなんか若干後進国感があるんで、道路渡るときはね青信号でもね気をつけた方がいいですよ。うわ、なんか向かいにまたおしゃれななんかあるわ。洋服屋さんかな、洋服屋さんかカフェかわからんけど合体したようなねおしゃれなんがあるわ、うん、しかもなんか高そう、セレクトショップみたいなね、知らんけど。あ、でねここのね一つ目をね左に曲がるんかな、二つ目か、二つ目の路地をね左に曲がります。うわ、そこのドリンクスタンドなんかすごい混んでるよ。並んでる並んでる。これ多分ね新しくできたばっかりじゃない、なんて読むやろ、要因って言うんかな、要因やって。新しいお店やで、ほら2021って書いてるから今年オープンしたばっかりなんやわ。キャラクターが可愛いね。あ、これ美味しそう、なんかストロベリーヨーグルトスムージーやって、美味しそうやね。いやーこれ出ないってね、できたばっかりの時は並ぶけどね、ちょっと経ったらすぐねもう並ばなくなるからね。わ、怖いな、流行りは怖い本当にね、ビジネスは難しい。うわ、ここのカフェもえらいおしゃれやな。バックパッカーズカフェやって、旅人コーヒー。何ここ、めっちゃおしゃれやで、見てほらすごいおしゃれね。なんかめっちゃ値段高そう。だってバックパッカーズカフェって、バックパッカーズって貧乏やからね、ここ絶対バックパッカー来れるようなとこじゃないと僕は思うけどね。あ、って言ってたら着いたわ、着いたや。今のバックパッカーズカフェの隣の隣ぐらい着いた、着いた、ここやここや。うわー、またおしゃれやな、ここちょっと場違い感がすごいぞ。
はい、着きました。ここですね。ここがね、台北で人気のね、おしゃれなカフェでね、食べるね、豆腐のスイーツのね、ドーファー屋さんみたいですね。これはおしゃれやなぁ。ちょっとね、場違い感がすごいけどね、早速ね、行ってみましょうか。こんな感じでね、ドーファーがね、ありますね。フルーツのドーファーなんやね。ちゃんと日本語も書いてるわ。ほら、マンゴースイカとかバナナとかね。日本語でも書いてくれてるね。あとほら、こういう尿路麺かな、これね。食事もできるカフェみたいですね。わー。楽しみやけど、場違い感が。まあ行ってみましょう、とりあえずね。うわー、めっちゃおしゃれな店内やで。コロナかきます。36度。なぜかちびまる子ちゃんっていうね。メニューはこれかな。写真付きもある。じゃあちょっとね、メニュー見せてもらいましょうか。メニューはね、こんな感じです。いろいろあるね。うわ、これ見て、宇宙第一尿路麺やって、マジですかみたいなね。これがご飯類、これが麺類やね。あとこれはフォーかな。これサンドイッチね。これがね、名物のドーファーですね。ザワドーファーみたいなね。夏季限定、スイカ、マンゴーとかのね、ドーファー。冬限定、今どうなんやろね、いちご、チャオメイ、いちごのドーファーあるのかな、わかんないけどね。じゃあ今日はね、この、多分ね、これ、グッドボタンあるからおすすめやと思うんやけど、これもらおうかな、ズーパイファンやから、とんかつご飯やと思う。これちょっともらおうか。それと、この、もしいちごドーファーがあったら、このいちごドーファーにしようかな。2つ合わせて260元がそこまで高くないね。300元超えないから、うん、思ったより安いかも。じゃあチャオメイどうか。 No, this is winter. あ、ウィンター。あ、オッケーオッケーオッケー。 Do you have マンゴー？マンゴー。あ、オッケーオッケーオッケー。マンゴーどうか。いいか。はいよ。日本人ですか？日本人。台湾外帯吗？あ、ねえよねえよ。ねえよま。芒果豆花，还有紫白饭。香麻紫白饭。嗨，すごい 10% チャージないわ。すごい安い。おいしい。芒果。チャオメイがね、いちごがなかったんでマンゴー豆花にしました。なんか見てほら、飲み物ビールもね、おしゃれ。ビールもあるわ。谢谢。ありがとう。すごいね、お母さん日本語上手。お水はね、セルフサービスですね。珍しくね、ほら見て、氷が入ってるから冷たいお水が出てくるみたいやで。台湾ってね、冷たいお水珍しいよ。ぬるいお湯が出てくるからね、文化的にね、まあ、そっちの方が体にはいいけどね、健康にはね。この辺ね、ラージャンとかね、いつもの辛いやつね、ほらこういうのあるから。ちょっとね、ズーパイファン、とんかつご飯にね、かけるかもしれないから、ちょっともらっとこうか。ちょっとだけね。はい。じゃあちょっとおしゃれにね、このね、窓際の席座らせてもらいましょうか。じゃあね、注文してきたんでね、待ちましょうか。本当に場違いな場所に来たね。おしゃれすぎて震えるわ。でも今の時期まだマンゴーがあるってちょっと楽しみやね。すぐ隣が公園やからね、景色がいいですね。はい、というわけでね、今日はね、台北で大人気のね、おしゃれカフェで食べるね、豆腐のスイーツのね、ドーファーカフェにね、やってきました。すごいね、バッグがめっちゃ、背景がめっちゃいいわ。ね。でね、今ね、今日のメインのドーファーは後から来るんですけど、今とりあえずね、注文したズーパイファンって言ってね、まあ、とんかつかなって思ったんですけど、なんか唐揚げっぽいね、豚の唐揚げっぽい。結構ね、量が多いよ。はい、まずはね、食事楽しんでから、後からね、今日の主役のドーファーはこれ食べ終わったら持ってきてくれるみたいなんでね、ヒーローは遅れてやってくるみたいなね。じゃあね、早速食べていきましょう。まずはね、このね、メインのね、ズーパイ、豚の唐揚げからいきましょう。結構量入ってる。いただきます。
うん、美味しい。これは片栗粉で揚げてあるんだよね。ちょっとね、でもね、中華系のスパイスね、ウーシャンファンの匂いがするんで、中華風のね、豚の唐揚げって感じですね、うん、もしかしたら苦手な人いてるかもしれない、うん、ご飯ね、うん、まあまあ、ご飯は普通です、はい、ご飯とね、一緒に食べさせて、ご飯の上にこの豚の唐揚げ乗っけてね、唐揚げご飯、そりゃもうね、唐揚げとご飯はちょっと食べないとダメ、うん、おいしいおいしい、うん、まあほんとね、味は中華っぽいんやけど雰囲気がこんな感じやし、盛り付けも綺麗なんで、なんかおしゃれなもの食べてるなって感じがしますね、はい、この豚の唐揚げ自体はあの普通のローカル食堂で食べるね、パイクーベンタンみたいな、それとあんま変わらないかな、味自体はね。これね、ドンファン春雨入ってたんで、うん、ここの春雨美味しい。結構ピリ辛で、なんかね、これなんやろ、フィッシュソースかな、ナンプラー的なね味がしますね。なんかベトナム料理っぽい。あとなんかほんのりね、ふわっとココナッツの風味がねするかな、うん、これはスワンスータケノコやね。うん、このスワンスーも美味しい。ほんのり甘くてね、これ変わった味付けやね。やっぱりこれもね、ちょっとベトナム風のね味付けがしますね、感じがね、うん、でこれはね、ガオリーザイキャベツです。うん、キャベツもね、あっさりしてる。これはボイルしたキャベツやね。でちょっと後から味付け、あえてる和え物ですね、ゆでキャベツの和え物って感じやね、うん、美味しい美味しい。じゃあちょっとね、公園をね、バックにね、これお味噌汁ついてたんでね、お味噌汁飲んでみよう。台湾の味噌汁はね、ウェイジェンタンって言うんですけど、すごくね、甘い味噌汁が多いんですよ。砂糖入れてるみたいな。ここどうかな、いただきます。いや、ここの味噌汁美味しい日本と一緒の味噌汁やわ。全然甘くない、むしろね、結構濃いめの味噌汁、東京の味噌汁って感じ。僕関西人なんで、大阪人なんで、だしが効いて味噌が薄めっていうね、薄味の味噌汁が好きなんやけど、これはだしも味噌も濃いめでね、東京のね、関東の味噌汁って感じ。おいしい、甘くないだけで嬉しいわ。具が大好きな豆腐も入ってるしね。いや、ここの味噌汁うまいな。じゃあちょっとね、豚の唐揚げご飯にさっきのね、もらってきたラージャンあるでしょ、辛いやつ、それちょっとつけて食べてみよう。このラージャンをね、ちょっとだけのっけて、豚の唐揚げラージャンご飯でいきたいと思います。いただきます。うん、おいしい。いや、このラージャンもね、ベトナムっぽいね、ラージャンやね。これちょっとシャオタイにもかける。ラージャンガオリーザイ。うん、ほんまなんかベトナム料理をね食べてる気分やわ。これは大根のピクルスかな。うん、甘酸っぱい、いい塩梅やわ。なんかね、こういうおしゃれなカフェのね、カフェご飯、カフェ飯ってね、おしゃれなだけで味がね普通みたいなところが多いと思うんですけど、ここはねちゃんと味が美味しいね、うん、ちょっとびっくり。しかも値段も安いしね。だいたいこういうおしゃれなカフェでご飯食べたらこれだけでね300元とかするからね。ここ今150元ぐらいやったから半額ぐらいやる、うん、これ値打ちあると思う、うん、じゃあちょっとゆっくり食べてね、食べ終わったらね次ドーファーをね食べたいと思います。はい、はい、というわけでね、第2ラウンドですね。今日のね、メインのね、マンゴードーファがね、来ました。はい。いや、すごいよ、これ。結構マンゴーたっぷりやし、110元やからね、めっちゃ安い。あの、僕が三つ星つけたね、シュワンリエンのビンさん、マンゴーシュエフォアビンのね、マンゴースノーアイスで、あそこで160元ぐらいやったから、それよりも50元安くてね、マンゴーたっぷり入ってる。ただね、今日10月の26なんですよ。だから、だいぶ時期外れなんでどうなんやろね、わかんない。ちょっと食べてみましょうか。じゃあまずはね、たっぷり乗ってるマンゴーからいただきます。うん、うんうんうん、
うん、ちょっとね美味しいけどやっぱね結構酸味がある。やっぱちょっと時期が外れたのかもしれないね。このプチプチは一体何でしょうか。白いプチプチが乗ってますけど、いただきます。なんやろこれ、味はねないで、食感だけみたいな。これもなんかねベトナムっぽいよね。なんかベトナムのさチェーとかデザートになんかこういう白いプチプチ入ってる気がするわ。これなんかシャーベットみたいなのがね乗ってるわ。美味しい、甘くて美味しい。うん、美味しい。あ、これね下の方、だいぶ下の方にね主役のねドーファー、豆花って書いてドーファーね、豆腐のスイーツ出てきました。いただきます。ザラザラ系やな。ミヤさん、ヒッカちゃん、ザラザラ系やで。これ君たち2人が好きな、これ美味しいと思う。ザラザラ、うん、舌触りがすごいザラザラしてて、豆っていうね濃厚のね豆の味が濃厚、うん、本当にねなんかなんやろ、香ばしいぐらいのね豆やな語彙力よみたいな。うん、あ美味しいわ。マンゴー、あマンゴーはねやっぱこれもうしゃあないと思う、時期が外れてるからしゃあないと思うけど、結構ほんと酸味がねある。これね豆腐とマンゴー、ドーファーとマンゴー一緒に食べてみよう。これぞマンゴードーファー。いただきます。うん、すごいめっちゃ複雑な味や。マンゴーの酸味が結構強烈やから、最初は酸味がわー酸っぱいって感じなんやけど、後からドーファーのね豆の濃いさがね追いついてくる。いやここのドーファーマジでね、こういうフルーツとか入れずにほんまに酢のドーファーとしてちょっと食べてみたいわ。それぐらいねすごい濃厚やね。うん、これかなりレベル高いドーファーやと思うな。香ばしいもん、なんかコーヒーをいぶした時に香ばしさ出るじゃないですか、焙煎的なに。そんな感じの風味があるわこの後味にね。いやーすごい、これそれにしてもね量が多いわ。2人でね1個でもいいかもしれない。うまっ。いやこれドーファーが本当に美味しい、めっちゃ濃厚。はい、完食しました。うん、いや美味しかったわ。いやマジで美味しかった。これほんとねマンゴーとか入れずにマジでね、ほんと小豆のドーファとかで食べたかったな。これちょっとごめん、今まで食べたドーファーの中で僕一番好きかもしれないわ。さっきのズーパイ唐揚げ、豚の唐揚げのご飯もすごいね量が多かったし味も美味しかった。こういうおしゃれなカフェってね高いだけでさ味も普通やし量もちょこっとで少なかったりするやん。ここのお店は本当に味も美味しいし量も多いしで値段も安い、半額ぐらいやで他のおしゃれなカフェと比べてね。でドーファーも量がすごく多いんで、これはね一人で一個注文するのちょっときついかもしれないわ、うん、カップルとかで来てね二人で一個ずつご飯食べて、でドーファーは一個だけ注文してシェアした方がいいかもしれないですね。はい、彼女欲しい。いやね、ほんまちょっとね、最初場違いやなと思って、たじろいだけど、大満足のね、食事でした。うわ、これはちょっと評価に迷うところやな。今日もありがとう。ごちそうさま。めっちゃ美味しかったです。はい、まとめます。台北で大人気のおしゃれカフェで食べるカフェ飯。スーパイファン、豚肉の唐揚げプレートは150元、約600円。普通カフェ飯って高いだけで味は普通で量も少ないけど、ここは量も多くて味もしっかり美味しい。特にシャオツァイ一品一品がベトナム料理っぽいエキゾチックな味付け。うーん、おしゃれ。すぐ隣に公園があって、自然光が差し込む落ち着いた雰囲気の店内で食べるから美味しさも倍増するねんな。うーん、間違いない。そしてこちらが本日の大本命、台湾スイーツの代表格、豆腐のスイーツ、マンゴードーファーは110元、約440円。うまー。ザラザラ系、ザラザラ系やで。
これね、正直ね、ぶっちゃけマンゴーは時期外れやから酸味がきつすぎて微妙やったんよ。そこを乗り越えてくらいドーファーの味が濃くて香ばしくてマジで絶品。今まで食ったドーファーの中で一番うまい。次回はシンプルに本堂ドーファー、小豆のドーファーを試してみたいところです。全部合わせて260元、約1000円。料理もコスパも雰囲気も文句なし。はい、というわけで今回の動画がね、少しでもね役に立ったな、面白かったなと思っていただけたら、ぜひチャンネル登録とねグッドボタン押していただけるとね、めっちゃ嬉しいんでね、よろしくお願いします。世界一の台湾グルメ情報チャンネル目指してこれからも頑張っていきますんで、まずはチャンネル登録1万人ぜひね皆さん応援よろしくお願いします。というわけで今回は三つ星、このチャンネルの審議にかけて自信を持っておすすめします。